8月1日、継承。チャプター1、花火。おいしい。お散歩カフェ、花。かわいい名前ね。遊びに来ていいって言ってたね。うん。ナチュラルカフェ、青。うん。夢の中で父と母がカフェを開いてた。僕がまだ生まれる前のことで、昔の記憶かもしれない。母がラベンダーソーダを作っていたんだ。おいしい。僕もこんな風に生きられたらって思った。夏希には夢がある？どんな夢？もしも叶わなかったら？夢は叶うのよ、夏希。夢はね、形を変えていくの。夏希が一番望んでいる形に、一番幸せになれる形に気づいていくのよ。夢は叶うのよ、夏希。このまま僕の命は消えてゆくのだろうか。夏希、こっちだ。ここからよく見える。夏希くん、ドキドキするね。うん。聖。夏希くん。あなたが僕に本当の力の使い方を教えてくれた。目に見えるものが全てではない。時間だ。2、4、3、2、1。風を味方につけ、大切な人を思うのだ。そうすれば強い力が出る。あなたは彼女のことを思い続けた。だから強い。あなたは僕に居場所をくれた。綺麗。すっげえ。ここにいてもいいと言ってくれた。僕はあなたとあなたの残した FOT のみんなのことを思おう。そしてあなたが導いてくれた僕の友、そして君のことを。降り始めたね。僕は少しずつ君に触れていたんだろう。国家機密組織として僕は僕の力を胸に秘めてきた。終わらないでほしい。花火が消えないといいね。だけど君の前で君を守るために風を使った。君のそばで暮らし、僕が何を思い何を願うか君は知った。そうやって少しずつ君に触れ、僕は秘密を解き僕になったんだろう。
もう一度生まれるような気がした。僕の命と鍵と。世界に隔たりがない。僕はまるで解き放たれ、子供の頃から味わったことのない世界に身を置いたようだった。まるで結界のない場所に僕は立っていた。シオンさん、何？僕と世界を、君とを隔てるものは何もない。僕が望んだ場所だった。僕の夢だ。僕たちは同じ場所に立っていた。君が好きだ。夏希様、やったな夏希。夏希さん、しおんちゃん。闇化を開始せよ。これよりフラグメント・オブ・タイムプロジェクトを始動する。闇化を起こして